にちは。とアートギャラリーでは、今年はアルスエレクトロニカフューチャーラボの小川秀明さんを、チェアに、未来の意識と共鳴というテーマで、世界中から作品が集まりました。でこのような困難な状況で世界中のアーティストの作品をどのようにアートギャラリーの空間にプロットしていくか、お楽しみにいただければ幸いです。お待ちしてます。